こんにちは。行政書士社会保険労務士の大園です。中小企業経営のちょっといい話ということで動画をお送りをしております。今回は少子高齢化、人手不足の状況を受けて、長く働く方が増えてきているかと思います。60歳定年、そして65歳までの雇用延長、そして70歳までの就業機会の確保の努力義務といった形で、60歳、65歳、70歳まで働けるうちはいつまでも働いているという方が多いかと思います。そんな中でですね、問題になるのが、働きながら年金をもらっていると、その年金が減ってしまうということがあるということで、こちら在職老齢年金と言いますけれど、この在職老齢年金について解説をしていきたいと思います。今回の概要ですけれど、まずは今現状の高年齢者の就業の割合について見ていきたいと思います。そして今回の主題であります在職老齢年金とはどういったものなのか、またこの在職老齢年金2025年年金改革というのが予定されておりますけれど、この在職老齢年金も改革の対象の一つになっている状況ではあります。この在職老齢年金の問題点について解説をして、最後に注意点とまとめという形になります。まずは今現状の高年齢者の就業割合について見ていきたいと思います。今現状ですね、就業者の7人に1人は高齢者という形で、ここで高齢者は65歳以上の方を指しておりますけれど、今現状2022年で2年で 13.6% という形になっております。そして高年齢者の就業者数というのも2022年で912万人という形で、1968年以降で過去最多という状況になっている。高齢者が働く世の中になってきたという状況の中で、以前も動画ではご紹介をしておりますけれど、高年齢雇用安定法の経過措置というのが2025年に終了することになりますので、65歳までの雇用確保義務というのが完全にスタートをするという形になっている。一方でですね、もうすでに施行はされておりますけれど、70歳までの雇用の機会の確保の努力義務というのも法律で定められているという状況で、もう70歳まで働く時代がもう見えてきているという状況。一方でですね、年金をもらう方も多いと思います。年金は老齢年金の方が65歳から受給というのが原則になっております。過去の制度改正の関係で一部の人は65歳より前からですね、特別支給の老齢厚生年金というのは支給されている方もいらっしゃるかもしれませんけれど、今移行段階で最終的には老齢年金は65歳から支給をされるという形になっておりますので、65歳という形。したがって年金をもらいながら働くという方も非常に増えてくるかと思いますけれど、その中で問題になってくるのが在職老齢年金と言われるものになっております。この在職老齢年金というのは60歳以降に在職厚生年金に加入をしながら受ける老齢厚生年金のことを指します。この在職老齢年金については、賃金と年金額に応じて年金額の一部または全部が支給停止、支給されないということですね、がされるということで、賃金と年金の合計額が50万円を超える場合、50万円を超えた額の半分が年金の支給停止になるという形。ただしですね、老齢基礎年金の方は全額が支給されるという形で、この50万円については細かい計算式はありますけれど、主にですね、老齢厚生年金の月額と標準報酬月額、こちらは賞与ですね、12等分したものにも加算をしますけれど、この合計が50万円で比べるという状況になっております。そして年金と賃金50万円を超えた部分に関しましては、その超えた部分の半分が年金支給停止という形になっております。この在職老齢年金ですね、
言葉2つ以前は、今もありますけれど、定材料と言われるものと功材料と言われるものがあって、ご存知かと思いますけれど、定材料につきましては65歳前に受ける在職老齢年金のことを言って、功材料というのは65歳以降の在職老齢年金のことを言うという形になっております。今回の在職老齢年金の話に関しましては、功材料の方ですね、高年齢者在職老齢年金の略ではありますけれど、功材料をメインにしていると。では、定材料はと言いますと、今ですね、こちらの方は、厚生年金の方支給開始年齢の段階的な引き上げの途中ではありまして、女性でいけば2030年に完全に65歳になります。男性はもう2025年で引き上げが完了という形になりますので、今後の定材料に関しましては対象者がどんどんいなくなっていくという形になっておりますので、今回定材料に関しての細かい解説は省きますけれど、65歳以降ですね、年金をもらいながら働く方という形で、功材料を対象として解説をしていきます。そしてこの定材料について簡単に説明していきますと、定材料低年齢と思っている方が多いかもしれませんけれど、正確にはですね、低所得者の在職老齢年金の略という形ですね。いわゆる、この在職老齢年金在労というのは当初ですね、低所得者である高年齢者の暮らしの安定を目的として作られた制度という形。すなわち、当時ですね、厚生年金の老齢年金の受給要件というのは、退職というのが要件の一つになっていたので、在職中は支給されなかった。すなわち、年金をもらえる年齢になって働いていた場合は年金がそもそももらえないという。そしてですね、当時、高年齢者の賃金は低賃金で、その賃金だけでは生活できないという問題があった関係で、いわゆる低所得者に関して年金を支給しよう、退職してなくても年金を支給しようということで、特例で在職老齢年金という制度が作られた。こちらが65歳前の在職老齢年金で定材料と言われるものになってきております。そしてですね、その後ですね、65歳以降ということで別の目的がありますけれど、功材料というのもあるといった状況で、この在職老齢年金、この問題点について見ていきますけれど、この在職老齢年金の問題点ですね、65歳以降に一定以上の賃金を得ると、いわゆる従前の保険料拠出に見合った年金額を受給できない、いわゆる一部が支給停止になってしまうということで、働く高齢者に不合理であるという形、また就労意欲も阻害をするというふうに言われております。こちらはですね、いわゆる被扶養者の労働ですね、年収130万円の壁なんていうのもありますけれど、こちらもですね、同じように就労意欲を阻害をするといった形で、年収の壁突破パッケージみたいなものが作られておりますけれど、この在職老齢年金に関しましても、やはり高年齢者の就労意欲を阻害をするといったことがやはり問題になっている。またこの在職老齢年金はですね、給与所得のみが対象になっているので、資産所得などが対象になっていないということで、給与所得者に不公平感が生じるといった形で、同様な金額を委託という形で業務委託で受けている場合は対象になってこないという形になる。そして在職老齢年金の支給停止の部分に関しては、では繰り下げをしようかなと思っても、支給停止部分に関しては繰り下げの対象にならないといった問題点が指摘をされているといった状況。そしてですね、この在職老齢年金に関しましては、2025年年金改革に先駆けた2024年の年金の財政検証のオプション試算の中に、在職老齢年金を廃止した場合というシミュレーションが出てきております。したがって2025年の年金改革においては、この在職老齢年金に関しましては何かしら改正が入る可能性が高いというふうに考えております。2022年の現在で、この対象者に関しましては約50万人いて、全年金の受給者の 16%、支給停止額としては4500億円という形になっているので、何かしら在職老齢年金変えた場合、こちらの方たちに影響が出てくるのかなというふうに考えております。
そして最後に注意点とまとめになりますけれど、年金と、高年齢雇用継続給付の併給にも注意をしてくださいということで、こちらはですね、高在労ではなくて低在労の方が対象になってきますけれど、在職老齢年金の適用のみならず、年金の一部が支給停止される可能性がある。低在労の方はですね、最高で標準報酬月額の 6% が停止される可能性がありますので注意が必要です。そして2025年の年金改革ですけれど、やはりですね、在職老齢年金の廃止、もしくは一部緩和という形で議論が進んでおりますけれど、こちら廃止もしくは一部緩和をした場合、一方では年金財政は悪化をするといった形で、舵取りが非常に難しい。今までの年金改革というのは、悪化をした年金財政の改善をするために、支給をしないようにしようだとか、金額を抑制をしていこうという動きが強かったですが、今後の年金改革に関してはさらにですね、人手不足といったところの課題が加わっておりますので、年金財政の健全化なのか、人手不足解消なのかといったところのバランス感が非常に難しいという形で、今後2025年年金改革の議論に関しては難航が予想されるのではないかなというふうに考えております。今日の内容が明日からの経営にちょっとだけ役に立つことを願っております。ご視聴ありがとうございました。それではまた次回。